ドライブチャンネルをご覧の皆様、こんにちは。バスドライターの皆瀬美香です。はい、というわけで今回、ザ・コンプリートという企画、ね、皆さんおなじみだと思いますけれども、やっていきたいと思います。というわけで早速、ミッションを私が今から引きたいと思います。じゃじゃーんと出てますか？3枚ですね。もう引いていいですか？ちょっと見えんだよな。ほら見えたんだ。これはいけます。皆さん頑張りますよ。私、あ、ちょっとこれこれはね、こうかな。はい、1500枚をゲットせよ。1000枚ゲットせよ。500枚ゲットせよ。これ全部いけそうですね。とりあえず表示で1500とかを映せればそれで OK ということで、あの3枚ではないので簡単だと思います。まあ、とりあえずもう台はもう決めてまして、抽選番号が4番ということで、まあ、選び放題だったんですけど、ちょっと迷って寝台に行こうか迷ったんですけど、とりあえず大好きなクソみたいに負けてるハーデスを取りました。今のところね、これ放送できるか分かんないですけど声おかしくなりました。個人収支がマイナス、軽自動車、いや普通のセダン買えるなぐらい、まあ、させてもらえるとありがたいんですけど、ぐらい負けてます。はい、というわけで今回はまあこれプラス、まあそうですね、この10倍ぐらい目指して頑張りたいと思います。それでは早速実践参ります。はい、それではハーデス選びました。この台だけ、まあ2台画面ずれてるんですけど、この台が一番なんかずれてたんで、手濃いのでね、選んでね、勝った試しがないんですけどたまたまなことが多いんですけど、まあ一応打ったことない店だったらそのぐらいしか選ぶ理由がないですよ。あと気分的に前日天井で当たってます。1回前、そろそろいろいろ溜まってんじゃないかなと思って。こいつ今やってることオカルトですからね、真に受けないでください。ちょっとその台との信頼が気になりますけどね。お、あとゲーターマウスも入ったばっかりなんですよね。B な数じゃなくて1なんだな。最近になってやっとゴッと弾けるようになってきたんで、ちょっと今日も弾きたいですね。最近になるまでというか、その一番負けが込んでる時のゴッド確率5万分の1ですから、私ひどかったですね。30万ゲームで6回とかしか引いてなくて、あ、そりゃね、車2台分ぐらい行きますよねって。その時はもうダブルミリオン目前まで行ってたんで、ひどいですよね。これで1回ね、3連したからってこう開けちゃうと、勢いで行った方が私は揃う気がするんですけど、うわー、やっぱりなくしゃみ出る。花粉症なんで、すいません。薬飲んでんですけどね。何よりもね、もう目が辛いんですよ。めっちゃ痒いから。はい、チャンス目。
いやこの間6打席だよね、打ったんですよ。初めてと言っても過言ではない、もうすごい調子いい台。3時間で初当たり10回引いたんですよ。全部犬でしたけどまあね、今まで私本当に散々1を打ってたんだなってすごい実感できる実戦でしたね。あれは全然挙動が違いますからね。もうすぐもう今のあんなちょっとしたチャンス目とかでも普通に当たったりしますからね。あとやっぱモード移行が全然違う。まあでも今時なかなかハーデスに6入れる店はないと思いますけど、まあでもこのホールさんもそうですけど、再導入中古で買って導入されてるホールさんも結構多いので、台数増えたらちょっとは設定入れてくれるかもしれないんで、その期待もあってハーデス選びましたよ。朝お客さんから聞いたんです、ハーデス増えたって。あとはなんか配置的にもね、バジリスクとかメインの通路にあるメインのところに台数たくさん置いてる機種はまあ基本入りやすいとは思うんですけど、私バージリスク打たない人間なんですよね全く打たないわけじゃないですけど、ちょっとあんまり導入されてすぐ6、2回打つ機会がありました。仕事で2回とも負けたっていうね。そこからもう打つのやめようと一応119%なんですけど、119じゃないんだっけ、119ですよね。相性悪いんですよねバジリスク。あと、まあ、ゴッドに関しては特殊な機種なんであれですけど、 目押しがなさすぎてパスロー打ってる感覚がないんですよねバジリスクは。よし赤一番ダメな色かな。これ当たっちゃえばいいんだよ、当たっちゃえばね、尺足りないとかなんないから頼むよ気配がないですね、テンパってるしね。お、青が続いた。次はさすがに続かないんで いやーもう一発入んないかな青なんでね、厳しいですよね。あー惜しかった。ほらちょっとチャンスをものにできませんね。気がついたらもうすぐ2番だし、いやヘルゾーン効果があったのかなかったのか煽りなかったですけど、まあまあこういう煽りが来てて、正直400のゾーンって1回も煽られないで終わったりすること当たり前のようにありますからね。分かんないです、リセットしてるのかしてないのか。ただまあダメな匂いも別にしないので続行します。うわめっちゃ遅れた。いやーでもさっき天国に行ってまだ落ちてなかったとかそういうやつでしょうね。ね
当てたいな、もう本当に中段引かせたい。タイミングが違うんだよ、今じゃないんだよ。うわー、ここだよ。もうお決まりの3連ですか。3回目かな今日。まあ当たるわけないですよね。6で10パーって時点でもう当たる気しないですよね。あ、今中段来たの引いても当たるわけがない。そしてこの台もおそらく据え置きですね。なんとなく400の時に察してたんですけど、多分昨日のやめゲーム数が100ぐらいだと思います。700ちょいで煽り来てて、いや外れたりとかしてて、その前も300ちょいぐらいで煽り来てたんですよ。なのでおそらく昨日やめが100ゲームぐらいだったのかな。だから画面がずれてたのはやっぱ当てなんないですよ。もう一丁よし。っていうことは中段で刺さったんですね。中段来たので当たったっぽいですね。よかった。よくないよ、3万攻めたよ。852、まあ天井いかなくてよかったです。これでとりあえず移動はできる。ゲタマウスめっちゃ打ちたいんですけど、 3G 目全然知らないんですよね。はいよ、犬50かな今日も。お、60。60です。いつもよりは10多かったです。おお、頼む、いけ。あー、勝負。これフェイクっぽくないですかね。フェイクですね。ほら勝負いよ。何段階ぐらいいってくるの。やっぱ何も起きないか。60点でさ、レア約ゼロですかね。まあゼロというかフェイクリップいきましたけど、終わりです。ちょっと枚数は多かったですね。さあどう考えましょう。打たれた台の中で一番良さそうな気はするんですよね。4回バジリスクタイム入ってるんですけど、すごいこっから勢いよく毎回入ってるんですよね。なんで。でも昨日もすごいですよ。もう据え置きの可能性あるんじゃないですか。まあ、昨日があったのかは知らないですけど、打ってみますか。珍しいです、私がバジリスク打つの。打ってみましょう。でもそれでは2代目バジリスク絆を実践します。今さらですが私全然知らないんで、バジリスク本当わかんないですけど、
いやなんかスゴロ確定六確定のやつあるじゃないですか。それ何ゲームとかすらもよく把握してないですからね。もうこの動画見てる方はね、やっぱバジリスク打たれる方多いと思いますので、絶対私より皆さんの方が詳しいと思いますが、まあここで投資分取り返しにかかって最後ノーマルで出すっていうプランを自分の中で組み立ててるんですけど、どうでしょうね。ゲタバースしたいな。いいな。当たるか。あー当たりそうですね。大丈夫。324、まあまあはまりました。追加投資5000。全部で3万6000円ほど行かれてます。赤頭6回目のチャンニップで当たりました。おぼろさんで行きましょう。モード見ましょう。下げて半月やっぱいないよね。残念な感じですね。月もお、あ、外れかリプレイ当たったっぽいですね。謎当たり的なやつですね、これ。あ、お見事です。72ゲームフルタコース1000円です。さあまたおぼろさんで。玄之介が2回連続で出たよ。いないのかい。また三日月だし。何なんですかこれ。本当にさっきまで私が打つ前までは4連続で BCBTBCBT ってなってたじゃん。また追加投資2000。100ゲーム。玄之介のカットにゼロ。おいた。あれもチャンリップ引いたか。まあまあとりあえずバージリスクタイムに入りました。お、おぼろさん、これはちょっとでもまくれるチャンスが来ましたね。頑張っていっぱい継続させます。横、
シェリーですか。なかなか少ないですけどね。えっ、違うよ、今違うよ。あ、シェリーが出てる。ここか。あ、ちゃんと連打しなきゃダメなの。なかなか押させたね。はい、ビッシーと。流れてるのに終わるわけないだろっていうね。最低 50% か。あー出る、頑張れ。ずれてる。おー、なんだよ。なにこれ、すごくない？チャリプチャリプ強襲ですよ。値段もないでしょ。ひどい。レア役やったら知ってます。何もないか。48万円。
これこそが化けなんじゃないかと。うえ違う方狙ったね今。あ、いただき冷やかしうざいなと思った。ジローだけなんか鼻水垂れてますから髪の毛も1本しか生えてないし、ハゲてる上に鼻水垂れてますからね。